サイズはね、変えるか、鍵バギはこれからマスクですね。はい。で、潰せか。仰向けですね。仰向け。はい。あ、これこうなってるのは何かなと思って。はい。じゃあ力抜いてくださいね。あ、これ。じゃあまずこの、これ右、左、右、左。なんか感じますか？右、左でなんか痛みと感じる？あ、若干左の方が痛い。左の方が痛い。これが本来なのかどうかわからないので、その下と比べてみるね。下、右、左、あ、右、左。でもね、この左と、こっちの左と、どっちが痛いかな。下の最初の、あ、そっちが痛い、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 痛い。なるほど。これは右、左。全体的に左。そう。これも痛いですね。その1個下。どっちが痛い？これと。そっちかな。そっちよりも？これが痛い。これ痛いんだよね。右は痛くないんだよね。じゃあ力抜いて。右向いて、右向いて、ゆっくり向いて。力抜いて、力抜いて。これ痛いですね。じゃあちょっと大きいして。右向いて、ゆっくりゆっくり右向く。今極を動かしたんですよ、極突起。次このオートキを動かすもんで、このまま寝てきてゆっくり寝て、はい、よ、ゆっくり。あ、ごめんなさい。じゃあ左向く、近い。あ、来たね。極動かして、次オートキを動かして、ここも動くといいんだけどな。はい、右向いて。その3回アプローチするのさ、一つの場所変えて。力入れてね。さっきより収まったと思うんですけど、要はさっきより痛みある？どう？まだ？ないですね。なくなった？お肉あるね。お肉あるわ。なんか触診にちょっと違う感じが。途中の骨がさ、上からちょっとさっき言ってた1番じゃなくてね、1番はここで触れるもんで、こうするとこれが2番、2番の極突起でちょっと上がってくる、どんどん上がってくる、上がってって、これが痛い。こうするとやっぱこっちの方が先触れるわけだね。となるとずれ方がこれが痛いの？じゃあこれで関節突起、これが痛いわけですね。はい、わかりました。ちょっとだいぶ力入ってるよね。怖い。はい。じゃあさ、顎を上げる、下げる、上げる、下げる。うわこれ2番を今こう、あら、動いたら分かるね。なくなった。なくなった。なくなったね、動いた。でもね、この C2、ケース2番っていうのは1回じゃダメなんで、この反対側もいかない。反対側もいくね。はい、力入ってるよ。こう、ね、どっかちょっと。
いや、でも今も形そんなに深追いはしないから。2番。でもさっき1回目ので動いたことは確かにね。痛みな、ないもんな。当たらなかった。で、ここが C1 なんだけど、この入浴器があって、で、ここが痛かったら ASL なんだけど、どうですか、痛みは。そんなない。今ので動いたかな。こっちだったら ASLP になるんだけど、ここにあって。今先に C2 やったことによって、C1 を先に今見なかったもんね。あと ASR でここが痛かったら。じゃあ、この入浴器で、ここが痛くないんだったら無理にいじらないし、じゃあ C1 は歪んでない人でいいのかな。C2、K2 の2番を、で、触診するね。いつも触診してるんだけど、はい、やっぱあなたの言った通り、ストレートネックで間違いなさそうですね。それレントゲンもあるんですけど、これがそうです。多分やっぱあなたこういう感じで、で、本来はこうなってなきゃ、これを湾曲って言うんですけど、なってなくこうだもんで、はい、こっち来てください。まあ見たことあると思うんですけど、C5 っていいですね。ここに目を入れて手は反動ですね。はい、そうですね。ちょっと言ったかどうかわからないですけど、はい、お決まりでいいですよ。これやってるとこなかなかこのテーブルがあるところはまずそんなないな。はい、上向きでどうぞ。ゆっくりと。多分初めてだと思うんですめっちゃ初めて。はい。はい、ありがとうございます。本当は感覚は別に来てほしい人なんだよね。力抜いてるよね。入れてるんですかこれ。はい。すげえ重く感じるもんね。なんか力入ってるな。お肉ですか。はい、首はこれでやめとくね。はい、じゃあうつ伏せお願いします。うつ伏せ、腹ばいとも言うさ。何が違うんでしょうね。うつ伏せと腹ばいの違い。できれば首はまっすぐの方が。本当に。で手もそういう格好ではなくて、そう、それで仰向けばいいですね。まっすぐになってないですからね。はい、ごめんね、ちょっとだけ自分が乗るところ。はい。さっき言われましたけど、ちょっと触診のしづらいことですね。スーッとなぞると、この辺なんかちょっと若干気になるんだけど、スーッとなぞった場合ね。わかんないけど、それがあなたにとって普通って言われたら、そうじゃないなと思ってたらこの辺だけなんだけど。痛みある？あるの？これ1個上は。やっぱこっちの方がある。これ1個下は？やっぱこれが一番ある。はい、じゃあ足を伸ばして座ってみて。足の長座っていうのかな。足は前に伸ばす。手をここに組んでる。こう。そう。離さないでね。で、手、指差し前が。離さないでね。力入れて。はい、手をつぶすお願いします。すごいですね。あれ、床に出て熱いよ、今。そうない。大丈夫。
幅全体的にね、左側を触っていうか膵臓がどうのこうのとかあるんだけど、全体的にこうやってやってさくすぐったくないんだ。これ痛くないんだね。よかった。よかった。何も逆にあんまり探しすぎてもね。でも何も痛いって言うんだったら探せばありそうなんですけど。やっぱ見つかっちゃった。右左これ。これはちょっと。ちょっとごめんなさい。これが45番4。さあ、2、1。あ、今日ついてるかな。やっぱじゃあ膵臓っていうかなんかちょっと。これ右？左だっけ？ああ、左か。ちょっと本当に12かな。腰椎1番なのか12なのか。これはもう膝でバーバーっていくしかないな。膝だな、これは。膝とあと、口出たら。先にじゃあ、骨盤にしますね。今ここなんですけど、こうやってやると、こっちはスッてくる、こっち出っ張ってるの分かりますかね。分かりますよね。はい、じゃあテーブル来て。どうするんですか。あ、すいません。ずっと寝てたかったんですよね、今の。さっきと同じように目を、目を入れて、ハンドルで。これ出てるけど、ここ出てない。はい、近いて、近いて。じゃあここ座ってください。ここ見てね。もうちょっとだけ寄っていい？で、分けるとね。で、丸くなって。ここ丸くなって前で。で、触ってください。はい、前に行ってください。ちょっと前に行ってください。はい。ちょっと前に。またお願いします。手がめっちゃめっちゃ。はい、